宮迫くんにはこう踏み込めないような感じというか、結構だから偉い人なんでしょ、うん、偉い人なんでしょ、うん、ああそういうもんなんだって思って、でスタッフさんが僕のとこ来て、宮迫さんがこの件については話すっておっしゃってるんで、それでフォローしていただけるとありがたいんですけどって言って、うん、でえじゃあ認めるの認めないのっていう話になるじゃないですか。でそれはもう認めざるを得ないと思います、僕は聞いてたから、うん、そしたらオフホワイトってそれでなんかね、なんか途中からムカッパラが立ってきちゃっておいおいおいってオフホワイトの不倫ってあんのかそれっていう、あれはちょっと衝撃でしたね。でもあれぞ宮迫さんですよね。いや後から分かりました。なるほどと思って。